はい、今回は Amazon の Fire TV シリーズ、今年はどのモデルを買うべきかっていう話をしたいと思います。Amazon デバイスって毎年全部のモデルが更新されるわけではないので、毎シーズン外れのモデルがあるというのは去年もお伝えした通り、今年は Fire TV スティック 4K モデルが2つに増えており、廉価版 Fire TV スティックの HD モデルとキューブは更新されないまま。というわけで今から購入するならこの4つのモデルがあるわけです。で、結論を最初に言ってしまえば、来年の2024年末に新モデルが出るまでは、最新モデルの 4K もしくは 4KMAX を選ぶべきです。一番安い Fire TV スティックは避けた方がよく、一番高額な Fire TV キューブもおすすめしないし、すでに Fire TV スティック 4KMAX を持っているなら、買い替える必要もないと感じました。その理由について今回は深掘っていきたいと思います。はい、まず最初に今回の動画の内容についてさっくりとまとめておきました。まず、現行モデルの Fire TV がどれなのかっていう話ですね。特に今年は最新モデルが2つ登場するというイレギュラーパターン。従来の 4K モデルからの進化もよくわからなくなっちゃってるし、あえてわかりにくくしているとも感じているので、このあたりをしっかりと理解することで無駄な出費も抑えられるとも思っています。そして現在発売されている4つのモデルの違いについて、具体的なスペックの違いだけでなく、実際に使った動作スピードの違いについても検証しています。あと、ストリーミングデバイスって Amazon だけでなく Google の Chromecast や Apple の Apple TV もあるわけで、Fire TV シリーズだけでなく他社のデバイスと比べてどうなのかっていう話もできればと思っています。まあ過去のモデルとスペック比較すればわかることなんですけれども、Fire TV のスペックってここ数年高止まりしてるんですよね。実際のところ値段は上がってるのにあんまり進化はしていないわけで、その中でどれを選んだら良いのかって話ですね。最新モデルだから高性能とは言い切れなくなっちゃってるんですよ。というわけで詳しく見ていきたいと思います。はい。それではまず、歴代 Fire TV と現行モデルについて。今年の最新モデルは第2世代の Fire TV スティック 4K と 4KMAX となるんですけれども、この第2世代っていう表記が非常にわかりづらくて、今年は特に意図的にわかりづらくしているんじゃないかなとも感じてしまいました。Fire TV シリーズではモデルの名称が変われば世代も変わるので、この第2世代っていうのは全く意味のない表記なんですよね。これによりどれが最新モデルなのかわからなくなっている、わからなくしているんじゃないかなと。他の Amazon デバイスとも世代表記のルールも異なるっていうのも厄介ですよね。Fire TV はリニューアル回数に対し、Kindle とか Fire Tablet は発売年で世代を表記してますからね。ここなんで統一しないのって。いやほんとどれがね、最新モデルなんか全然わかんない。というわけで今年も発売日順に並び替えてみました。左から Fire TV スティック、Fire TV、Fire TV スティック、Fire TV、Fire TV スティック 4K、Fire TV キューブ、Fire TV スティック、Fire TV スティック 4KMAX、Fire TV キューブ、Fire TV スティック 4K、Fire TV スティック 4KMAX となります。Amazon の Fire TV シリーズは1年に1度のタイミングで更新されてきてますので、Fire TV スティックの 4K モデルがリニューアルとなった今年は、Fire TV スティックの HD モデルや Fire TV キューブはリニューアルせず、Fire TV スティック 4K の第2世代と 4KMAX の第2世代が最新モデルとなるわけです。そして Amazon デバイスでは最新モデルが発売されると過去のモデルは発売されなくなるので、現時点で購入できるのは右側4つのモデルのみとなります。第3世代の Fire TV スティックと第3世代の Fire TV キューブと第2世代の Fire TV スティック 4K と第2世代の Fire TV スティック 4KMAX となるわけです。で、この中で2023年に発売された第2世代の Fire TV スティック 4K は、従来のモデルに比べてあたかもスペックアップしたような表記となっていますが、これって2つ前のモデル、2018年に発売された Fire TV スティック 4K と比較した場合の話なので気をつけてください。Fire TV スティックの 4K モデルは2018年の 4K の次は2021年の 4KMAX と進化してきたわけで、2023年に登場した第2世代の 4K というモデルは、廉価版 4K という新しいモデル、今までの 4K モデルよりも性能は下がっているのです。というわけで、実は従来の 4K モデルは3000円値上がり、従来の 4K よりも低スペックな 4K モデルを500円値上げして、新たに販売開始したというわけです。はい。非常にややこしい理由がなんとなくわかりましたね。4K モデルが3000円値上がったことにより、HD と 4K 2つのモデルの間の価格差は5000円へと広がってしまい、その価格差を埋めるため、4K 廉価版モデルを販売開始したというわけです。HD と 4K の価格差は2500円。4K と 4KMAX の価格差も2500円ですからね。実際のところ、一つ前の 4KMAX に比べて新型 4K はスペックも劣っており、
新型 4KMAX も旧型 4KMAX と比べてほとんど進化もしていないのです。2年前の 4K モデルと比べて処理スピードも大差ないのが現実でしたからね。この辺の過去モデルとの違いは以前の動画で検証してますので、よろしければそちらもご覧いただけると幸いです。そして最新モデルが発売されると過去モデルは購入できなくなるというのも厄介なところ。Fire TV は1年に1度しか更新されませんからね。購入するタイミングも非常に重要なのです。これどういうことかというと、現行モデルは4つモデルがあるんですけれども、4つの中で2つのモデルは過去に発売されたモデルだっていうこと。今年に限って言えば4980円の Fire TV スティックは3年前のモデルなんですよね。安い手だけで3年前のモデルを今更買うのはどうかとも思うし、実際の使用感の違いはスペックだけ見てもよくわからないと思いますので、具体的に何が違うのかっていうのをこれから見ていきたいと思います。はい、それでは値段が安い順番に2つずつ比較していきたいと思います。まずは Fire TV スティックと Fire TV スティック 4K の2つですね。左側が一番安い HD モデルの Fire TV スティック、右側が 4K 対応モデルの Fire TV スティック 4K となります。スペックの部分では CPU、GPU は一緒であり、主に違うのが解像度。4K モデルは 4K ウルトラ HD に対応しており、HDR 規格も Dolby Vision まで対応しています。また HD モデルがメモリ 1GB に対し 4K は 2GB と向上しており ARC や Wi-Fi 6 対応となっているのも大きな違いかなと。 ARC って何なのかっていうと、 Alexa ホームシアターで Fire TV と連携したエコースピーカーをテレビのスピーカーとして使うことができるというもの。Amazon のエコーシリーズは音質のコストパフォーマンスも高く、例えばエコーやエコースタジオを使えばテレビから出るすべての音を簡単に高音質にできるのです。あと、細かいところでは Fire TV Stick 4K の方は Amazon のスマートホームカメラ、リング、ドアベルといったカメラのピクチャーインピクチャ表示にも対応しています。まあ、ピクチャーインピクチャ表示できるのはいいんですけれども、このリングっていうカメラ自体がちょっと微妙なんですよね。はい。特に重要じゃない機能だと思っています。続いて外観の違い。左側が Fire TV Stick の第3世代、右側が Fire TV Stick 4K の第2世代となります。Fire TV Stick 4K の方がちょっと長くなっており、丸みを帯びたデザインとなっています。ロゴのデザインが変わってて、Fire TV って書いてある方が 4K なんですよね。そこは 4K とか分かりやすく区別してほしいっていうのは去年も言ってた気がする。出力端子の数は変わらず、給電用の USB 端子のみ、2020年から変わらずマイクロ USB、未だに Type-C ではありません。付属品は電源ケーブルと USB アダプタとリモコンであり、リモコンも全く同じ Alexa 音声認識リモコン第3世代が付属します。ちなみに Fire TV に付属するリモコンは本体の発売日に関わらず常にアップグレードされる仕組みです。例えば Fire TV Stick 第3世代も2020年に発売された当時は Alexa 音声認識リモコン第2世代が付属していたんですよね。それが今購入すれば第3世代のリモコンが付属するということ。そして2023年10月18日からは HD モデルでも Unext ボタンのリモコンが選べるようになっています。同じ第3世代の Alexa 音声認識リモコンですが、ABEMA ではなく Unext となっているのが一番新しいリモコン。HD モデルでは ABEMA ボタンか Unext ボタンかで選べるんですけれども、最新の 4K モデルでは Unext ボタンのリモコンしか選べないので、ABEMA のリモコンはなくなると思われます。はい、というわけでここまでをまとめると Fire TV Stick と 4K の違いは解像度の違いだけではなくて機能的な面でも違いがあるということ。そして 4K モデルではメモリ Wi-Fi 性能と向上しており3年ほど新しいモデルだということ。実際のところ3年経過してどれぐらい動作スピードが速くなっているのか気になりますよね。というわけで続いて検証していきたいと思います。左側が Fire TV Stick の第3世代、右側が Fire TV Stick 4K の第2世代となります。公平を期すため第3世代の HD モデルは初期化して両モデルとも最新ソフトウェアにアップデート。映像表示しているディスプレイも全く同じ 4K 対応のディスプレイで検証しています。まず同時にコンセントを挿して起動の速度から。今これ4倍速で再生してるんですけれども、起動の時点で 4K の方がちょっと速いのがわかるんじゃないかなと。続いてカーソルの移動速度ですね。同時にボタンを長押ししてカーソルの移動速度を比較しようとしてるんですけれども、左側がかなりもたついてる感じお分かりになりますでしょうか。カーソル動かして映像が映るまでの時間もちょっとタイムラグがあります。続いてアプリの起動速度。同時にボタンを押してアプリを起動してるんですけれども、左側の HD モデルはやっぱり遅いですね。ボタンを押してから反応するまでもワンテンポ遅いし、動画を読み込む時間もちょっと遅いです。プライムビデオだけでなく他のアプリも遅いですね。
これ TVer なんですけれども、再生をしてからちょっとね、時間差大きいですね。まあこの辺は去年も 4KMAX の旧モデルと比較してるんで分かってはいたんですけれども、やっぱり Fire TV Stick の第3世代は遅いです。YouTube、Netflix、Unext、DAZN といろいろ試しましたけど、やっぱり遅いですね。遅いのは否めない。Amazon ほどの表示速度も比べてみるとだいぶ遅く感じます。左側の HD モデルの方はスクロールするともう画像が表示されなくなっちゃうし、画像をクリックしてから表示されるまでの時間もちょっと遅いですね。はい、最後にインターネットの通信速度。第3世代の Fire TV Stick は Wi-Fi 6見たようなんで、通信速度に差が出るかなと思ったんですけれども、実は Wi-Fi 5でも Wi-Fi 6でも変わらないというのが現実でした。我が家では Wi-Fi 5でも 300Mbps から 400Mbps ぐらいは出るんですよね。というわけで、スペックを見る限りだと処理スピードに違いがないように思えるこの2つのモデルなのですけれども、実際使ってみると体感できるほどの違いがあるということ。やはりこの辺はスペック云々ではわからない3年のタイムラグの差もあるような気もしました。もちろん3年前のモデルなんで、ちょっと処理が重くなっちゃってるっていうのもあるのかもしれません。その辺はご容赦いただけると幸いです。はい、続いて Fire TV Stick 4K と Fire TV Stick 4K Max の違いについて。いずれも2023年に発売された最新モデル同士。廉価版の 4K モデルと上位の 4K モデルでは何が違うのかっていう話ですね。この2つのモデルをスペック比較してみると、値段が2500円ほど異なり、CPU と GPU とストレージ容量と Wi-Fi 性能が向上しています。4KMAX では CPU は同じクワッドコアで 1.7GHz から 2GHz へ、GPU は 650MHz から 850MHz へ、ストレージ容量は 8GB から 16GB へ、Wi-Fi 性能は Wi-Fi 6 から Wi-Fi 6E へと向上しています。また 4KMAX の第2世代では 4KMAX だけの新しい機能としてアンビエントディスプレイも追加されています。アンビエントディスプレイって何なのかって言ったら、テレビ画面が Amazon のエコーショーみたいになると考えると分かりやすいです。Fire TV の待機画面でウィジェット表示ができる機能ですね。まあこれ対応ウィジェット少ないし、テレビってタッチ操作できないし、ちょっと微妙でしたっていうのは前回の動画でもお伝えした通りです。はい、続いて外観と付属品の違い。第2世代の Fire TV Stick 4K は、第2世代の Fire TV Stick 4K Max と全く同じ形状となっています。どうやって見分けつけるのこれってぐらい全く一緒です。もちろんマイクロ USB。4K も 4KMAX も Fire TV としか記載されてないんですよ。まあ私これ2ついじっててどっちがどっちだかわからなくなったっていうのは言うまでもなく、小さく書いてあるモデル番号を見つけてそれで判断した次第です。K3R680 って書いてある方が 4KMAX ですね。で、付属品もリモコン以外は全く同じでした。第2世代の Fire TV Stick 4K Max のリモコンはエンハンスドリモコンとなっており、第3世代の Fire TV Cube 付属のリモコンと全く同じです。第3世代のリモコンとエンハンスドリモコンの違いは最近のアイテムボタンと設定ボタンが追加されているだけ。そのためリモコンの全長がちょっと伸びている感じですね。はい。というわけで Fire TV Stick 4K と 4K Max の違いは主に処理スペックの部分が違いますよっていう話でした。アンビエントディスプレイっていう機能の差はあるんですけれども、結局のところ処理スペックの差に尽きるんですよね。2500円ほど値段が上がってどれぐらい処理スピードに差が出てくるのか。続いて実際の動作スピードの違いを検証してみたいと思います。左側が Fire TV Stick 4K、右側が Fire TV Stick 4K Max となります。まずは同時にコンセントに電源を挿して起動時の速度から、微妙に右側の 4K Max の方が速いかな程度の差ですね。続いてカーソルの移動速度。こちらもどうでしょう？言われてみれば違うかな程度ですね。4K Max の方が微妙に速いような気がしないでもない。続いてアプリの起動速度。まずはプライムビデオから。スクロール速度や動画が再生されるまでの時間は大差ないですね。同じ 4K モデルということで 4K 画質になるまでの時間も比較してみたんですけれども、正直違いがわからないというよりは 4K の方が早かったりすることもあったんで、この辺は何とも言えません。まあ両モデルともだいたい1分ぐらい経過すればウルトラ HD 画質にはなるんですけれども、たまに 4,50 秒でウルトラ HD って表記されることもあるんですよ。こちらも先ほどと同じく Unext とか Netflix とか TVer とか YouTube で比較してるんですけれども、ほぼほぼ僅差で違いはわからないですね。稀に右側の 4K Max の方が早いかなぐらいの話です。先ほど HD モデルと 4K モデルでは大きな差があった TVer なんですけれども、4K と 4K Max ではほとんど差がないんですよね。
何回も繰り返してなんとか差が出るように頑張ってみたんですけれども、やっぱり差が出ないというのが現実でした。Amazon フォトの動作スピードもやはり変わらないです。4K も 4KMAX も滑らかに画像表示されています。画像を選択してからの表示速度も速いんで、あんまり違いはわからないですね。第2世代の 4KMAX ではメモリの容量が 8GB から 16GB に増量した。ということでゲームのようなちょっと容量の大きいアプリも入れられるようになっています。GPU スペックの比較をしようと思って 4K モデルの方にもゲームアプリを入れたんですけれども、ストレージ容量が足らなくてゲーム起動できなかったって話ですね。はい、最後にインターネットの通信速度の比較。第2世代の 4KMAX では Wi-Fi 性能も Wi-Fi 6 から Wi-Fi 6E に向上したんですけれども、残念ながら我が家は Wi-Fi 6E には未対応。Wi-Fi 6の我が家の環境で検証したところ、通信速度は変わらないですね。先ほどの HD モデルと同じく 300Mbps から 400Mbps 前後出てました。4K 動画を見るとしても 100Mbps ぐらいあれば十分ですからね。Wi-Fi 6E ってだけで通信速度も上がるわけではないので勘違いしないように気をつけてください。ちなみに第1世代の 4KMAX では不具合があったと言われているダゾーンでしたけれども、第2世代の 4K と 4KMAX では発売当初から問題なく動作していました。Amazon デバイスって発売した当初ではアプリ側が対応してなくて再生できなかったり不具合があったりもするんですけれども、今回のこの両モデルに限って言えば特に私が使っている限りは不具合を感じてはいませんね。はい。というわけで 4K から 4KMAX で CPU、GPU、ストレージ容量、Wi-Fi 性能と微妙に進化はしているんですけれども、どれも微妙な進化であり、動作スピードに影響するほどの違いはないっていうことですね。2500円の差額を考えると、ちょっと物足りないっていうのが正直なところでした。はい。続いて Fire TV Stick 4KMAX と Fire TV Cube を比較していきたいと思います。Fire TV 4KMAX が9980円に対し、Fire TV Cube は 19,980 円。約2倍の価格差となっています。スペックも大きく違うんですけれども、一番の違いは、Cube はスマートスピーカー内蔵モデルだということ。それにより、ハンズフリー音声操作も可能となっています。リモコンがなくても Fire TV を操作できるっていうのもあるんですけれども、Amazon のスマートスピーカー、Echo と同じようなことができるって考えた方がわかりやすいですね。スペックも CPU がクワッドコアからオクタコアへと向上しており、処理速度という点ではキューブの方が上な気がするんですけれども、GPU 性能は 4KMAX の方が上であり、Wi-Fi も 4KMAX の方が新しい世代の Wi-Fi 6E に対応しています。この辺のスペックがどう関わってくるのかっていうのは、ああだこうだ言っててもわからないので、後ほどしっかりと検証したいと思います。続いて外観と付属品の違いについて。Fire TV Cube は Fire TV Stick に比べてできることが多いので、デバイス自体のサイズも全然違います。Fire TV Stick に比べるとだいぶ重くて大きいんですよね。サイズが大きいだけでなく、入出力端子も増えており、HDMI 入力によるアップスケーリング機能があり、イーサネットポートも内蔵し、USB-A 端子もついています。Fire TV Cube はビデオ通話機能があるので、ウェブカメラを USB 接続してビデオ通話もできるってことですね。あと、Fire TV Stick とは違い、マイクロ USB 給電ではないので、専用の AC アダプターも付属しています。そして Fire TV Cube は HDMI 内蔵していませんので、HDMI ケーブルが別途必要となります。HDMI ケーブルは本体に付属していませんので、4K 対応ケーブルを持っていないなら別で購入しなければならない。ケーブルも一緒に購入するとなると2万円を超えちゃうわけです。あと、付属するリモコンはどちらも同じエンハンスドリモコンが付属しています。約2万円もする Fire TV Cube なんですけれども、プロリモコンは付きませんので勘違いしないように気をつけてください。プロリモコンはあくまで別売り、3980円もしちゃいます。はい、ここまでをまとめると、Fire TV Cube はただ高性能なモデルっていうわけではなくて、できることが大幅に増えているデバイスだということ。ただ、これらのできることって全てエコーでできるんですよね。スマートスピーカーとしての機能は Fire TV にはいらないですし、Fire TV Stick にはエコーと連携をする Alexa ホームシアターという機能もありますからね。そもそも動画再生のスペックは変わらないわけで、Fire TV Cube っていうモデルが微妙なんですよっていうのは去年の動画でお伝えした通り、結局のところはどれぐらい高性能なのかっていうところに行き着くと思うんですよ。1万円から2万円になってどれぐらい動作スピードは速くなっているのか、続いて検証していきたいと思います。左側が Amazon Fire TV Stick 4K Max の第2世代、右側が Amazon Fire TV Cube の第3世代となります。Fire TV Stick 4K Max も速いと思ってたんですけれども、比べてみるとだいぶ違いました。まず起動時の時点で Cube の方が速かったです。
続いてカーソルの移動速度。4KMAX も十分速いんですけれども、キューブと比べてしまうとキューブの滑らかさが際立ちます。これ今2倍速なんですけど、キューブの方が圧倒的にカーソル速度が速いのがわかりますかね。続いてアプリの起動速度。Fire TV キューブでは読み込みマークぐるぐるぐるっていうやつが表示されないくらい速いです。動画の再生速度に至ってはあんまり変わらないんですけれども、カーソルの移動速度がどのアプリでもちょっと速いような気がしました。Netflix、Unext、YouTube、TVer。いずれも微妙にキューブが速かったです。特に顕著な違いを感じたのが 4K 動画を再生した時の 4K 画質になるまでの速度ですね。プライムビデオで 4K 動画を再生すると、キューブはすぐにウルトラ HD 画質になるんですよね。Fire TV Stick 4K の方は30秒から1分ぐらいはかかるんで、だいぶ違うなと感じました。GPU 性能が微妙に違うということで、ゲームアプリで比較してみたんですけれども、正直違いはわからなかったですね。そもそも Fire TV でゲームをするのかっていう話もあると思います。4KMAX もキューブもストレージ容量は 16GB しかありませんからね。Amazon フォトの表示速度も Fire TV キューブの方が比べてみれば微妙に速かったです。この辺は 4KMAX の方でも十分快適に閲覧できていたので、誤差の範囲だとは思いますけどね。最後に Wi-Fi の通信速度。最新モデルの Fire TV Stick 4KMAX では新たに Wi-Fi 6E に対応となったんですけれども、実際の通信速度を比較してみると Fire TV Cube の方が速かったです。4KMAX では 400Mbps ぐらいまでしか出ないんですけれども、Fire TV Cube では 400Mbps から 500Mbps ぐらいは出てた感じですね。なんでこんなに通信速度が違うのかって言ったら、Fire TV Cube の方は 2×2 の MIMO に対応してるんですよね。2つの送信アンテナと2つの受信アンテナが使えるっていう違いは大きいのではないかなと。しかもこれ今確認してて気づいたんですけれども、Fire TV Cube の方にも 6GHz 帯のトリプルバンドに対応してるって書いてあるんですよね。っていうことは Fire TV Cube の方も Wi-Fi 6E に対応してるんじゃないのって思っちゃったんですけれど、どうなんでしょう。詳しい方教えていただけると幸いです。いずれにせよ処理スペックも Wi-Fi 性能も Fire TV Cube の方が圧倒的に上だってことですね。あとこれ余談なんですけれども、Fire TV Cube はイーサネット内蔵してますけども、100Mbps までしか出ないんで気をつけてください。イーサネット使えると言ってもギガビットイーサネットには未対応なんですよね。有線 LAN で接続するよりも無線の Wi-Fi の方が通信速度は速くなるってことです。はい、続いて Chromecast with Google TV と動作スピードの比較をしていきたいと思います。Amazon Fire TV Stick のライバルデバイスといえばやっぱり Chromecast ですよね。まずは一番安い価格同士、HD モデル同士で比較していきたいと思います。左側が Chromecast with Google TV の HD モデル。右側が第3世代の Fire TV Stick。いずれも価格は4980円と一緒です。発売日は Chromecast の HD モデルの方が新しくて2022年のモデル。対して Fire TV Stick の HD モデルは2020年のモデルとなります。スペックだけ見てみるとそんなに大差はないんですけれども、Chromecast の方はメモリが 1.5GB となっているので、ちょっとだけ高性能なのかなっていう感じです。あとは2年間の発売日の差がどう出るかっていうところで実際に動作スピードを検証してみたいと思います。実際2つのモデルで同時にアプリを起動してみると若干 Chromecast with Google TV の方が早い気がしました。YouTube、Netflix、Unext だけでなく Amazon プライムビデオも左側の Chromecast with Google TV の方が早かったですね。何度も繰り返しますけれども Fire TV Stick はもう3年前のモデルなんですよね。遅いのは仕方がないし、今から買うようなデバイスでもないとも思っています。ただ、Chromecast の HD モデルの方も最新モデルとはいえあんまりお勧めできないデバイスなのですよね。この辺は前の動画でも解説していますんで、よろしかったらそちらもご覧ください。今から買うんだったら間違いなく両者ともに 4K モデルをお勧めします。はい、というわけで続いて 4K モデル同士で比較していきたいと思います。左側が Chromecast with Google TV の 4K モデル。右側が Amazon Fire TV Stick 4K モデルとなります。価格は Chromecast の方が7600円で Fire TV の方が7480円。差額はたったの120円ほどですが、Fire TV Stick 4K の方が3年ほど新しいモデルとなります。こちらもスペックだけ比較してみるとあんまり違いはないのかなって気がしてたんですけれども、実際比較してみると全然違いました。左側の Chromecast の方がだいぶカクついてるんですよね。これスクロールしようと思ってボタンを押したままにしてるんですけれども、ちょっと滑らかじゃないんですよね。Fire TV Stick 4K の方がアプリの起動速度が速くて、カーソルの移動速度が特に速く感じました。
Chromecast はね、やっぱりカーソルがもたつくんですよね。ただ、動画が再生されるまでの時間はそんなに変わらない気がしました。4K 動画も高画質になるのは Chromecast の方が早かったりもしています。この辺は誤差の範囲なんじゃないかなと。一応通信速度も計測してみました。Chromecast は Wi-Fi 6未対応なんですけれども、Wi-Fi 6対応の Fire TV Stick 4K と比べても全く遜色ない通信速度が出ました。ちなみに Fire TV の 4K Max とも比較してみたんですけれども、Fire TV Stick 4K との比較と全然違いがわからなかったんで割愛させていただきます。先ほど Fire TV は 4K と 4K Max でそんなに動作スピード変わんないよって話でしたからね。もちろん Chromecast の 4K よりも Fire TV Stick 4K Max の方が速いということです。はい。というわけで、処理スピードっていう点だけで比較すると Fire TV Stick 4K の方が高スペックだよって話になるんですけれども、実際のところ Fire TV と Chromecast ではできることが全然違います。正直 Android のスマートフォンを使っているなら Chromecast の方が幸せになれる人が多いんじゃないかなと。この辺の Chromecast ができること、メリットデメリットについては前の動画でも解説していますので、よろしければそちらもご覧いただけると幸いです。はい、続いてもう一つのライバルデバイス、Apple TV 4K との比較をしていきたいと思います。Apple TV と比較するとなると、やっぱり最上位モデルの Fire TV Cube になるのかなと。Fire TV Stick 4K Max では太刀打ちできそうにありませんし、実際に 4K Max と比較してみたところ、Apple TV の方が圧倒的に早かったですからね。というわけで Fire TV Cube と Apple TV 4K、フラッグシップモデル同士どっちが早いのかっていうのを見ていきたいと思います。いずれも2022年のモデルなんですけれども、価格は Fire TV Cube が 19,980 円に対し Apple TV 4K が 19,800 円。微妙に Apple TV 4K の方が安いんです。で、スペックを比較してみると、Apple TV 4K の CPU は A15 Bionic なんでおそらく6コアに対して Fire TV Cube は Octa コア。メモリーストレージ容量では圧倒的に Apple TV 4K の方が優れています。Apple の方は独自チップなんで一概には比較できないんですけれども、スペックをパッと見た感じでも Apple TV 4K の方がだいぶ高性能で、値段がまさかの Amazon デバイスよりも安いというミラクル。この激安の Apple TV がどれぐらい速いのかっていうのを実際にスピード比較していきたいと思います。左側が Fire TV Cube 第3世代、右側が Apple TV 4K の第3世代となります。単純に動作スピードを比較してみると、Apple TV 4K の方がサクサク動く印象でした。Fire TV Cube も処理早いんですけれども、Apple TV 4K と比較しちゃうと、Fire TV Cube の方がちょっとワンテンポ遅れている感じがあります。しかも、同じ動画を見ても、Apple TV 4K の方がちょっと綺麗に見えるんですよね。最初から綺麗。この辺はインターフェースも違いますし、対応アプリも違うんで一概には比較できないんですけれども、Apple TV 4K の方は高性能ゲームもサクサク動いてしまいますからね。スマートフォンや iPad と同じチップを積んでるって時点でもう叶わないんじゃないかなと思っています。Apple TV 4K は第2世代から第3世代で処理スペックが上がったっていうのもあるんですけれども、値段も6000下がったっていうのも非常に大きいと感じています。Fire TV Cube はそこまで進化せず5000も値上げしてしまってますからね。そりゃ比較すれば劣ると感じるのも必然なのですよ。そもそもの話、Amazon デバイスって広告だらけの製品ですからね。ごちゃごちゃしてる分かりづらいホーム画面だって Amazon デバイスが安いから許容できていた話なのです。それが Apple TV と同じ価格ってなると話は変わってきますよね。Apple TV は処理スペックだけではない UI の分かりやすさもありますし、AirPlay といった Apple エコシステムの素晴らしさもありますからね。iPhone を使ってるんだったらなおさら Apple TV 4K を選んだ方が幸せになれるんじゃないかなとも思いました。はい、最後にまとめです。今年度は4つのモデルとなった Fire TV シリーズでしたが、結局のところスペックはあんまり向上しておらず、値上げをオブラートに包むためのリニューアルという話でした。それを踏まえた上で購入するというのなら、コストパフォーマンスが高いのが Fire TV Stick 4K ですね。Fire TV Stick は安いとはいえ、3年前のモデルであり、処理速度が遅く論外。だったら2500円の差額を払って最新モデルの Fire TV Stick 4K にするかなと。さらに2500円を追加すれば上位モデルの 4K Max となりますが、正直 4K モデルとのスペック差は体感できなかったから 4K で良いという結論でした。Fire TV Cube は間違いなく高スペックですが 4K Max との差額は1万円ですからね。ストリーミングデバイスとしては高額であり、動画視聴するだけならなおさらコスパも悪く感じるのは致し方ないかなと。
そもそも安いが売りの Amazon デバイスだったはず。高性能とか高級感とかそういうものを求めたらダメですよね。いかにコストパフォーマンスが高いか、アホみたいに安く買えるかって話だと思うんですよ。ただ Amazon デバイスってセールで大幅に安くなるっていうのもお忘れなく、価格が変われば話は全く変わりますからね。2023年のブラックフライデーセールでは Fire TV シリーズが全て激安に、最新モデル Fire TV Stick 4K は 47% オフ、Fire TV Stick 4K Max は 40% オフ。Fire TV Stick は半額となり、在庫なくなり次第終了ってなってますけど、販売終了となってしまうんでしょうか？私、来年末まで4つのモデルで行くって言ったんですけれども、そんなことは置いといて、セール価格で 4K Max が5980円ならありでしょう。この調子だと来年もスペックアップすることは見込めないので、それを踏まえた上で 4K Max をセール価格で買っておきたいところ。5980円でこのスペックなら文句ないでしょう。逆に、セールじゃないなら、Fire TV 以外も検討した方が良さそう。定価購入するつもりなら、Chromecast や Apple TV も安く感じますからね。いや、まさかですよ。10月に新モデルを発売しといて、翌月11月には 47% オフでセール販売するなんて思わないじゃないですか。Amazon は新商品でも半値近い価格ですぐ販売してしまうということ。来年新モデルが出た時もこういった前例があったことを忘れないようにしたいですね。というわけで今回はこの辺でおしまい。